由ですけど、まあ、どう使っても自由なんですよね。どう使ってもいいです。20プラス10とかの使い方でもいいですけど、うん、まあその10って設定範囲のみたいな、ね、まあ、そういう見え方もしちゃうからね、はい、30代は1機種だけでしょ。30代1機種だけです。そうだよね、はい、うん、逆にどういうふうな窓巻きがいらないんですか。今なんか20代と10代とかって言うのかな。あ、だからそのここが30代だから、うん、そのどういうふうに設置するかは、だから30代入れたものを円形に20にして10を別のところとかでもいいですよって、うん、ああそういうことね、はい、OKOK 大丈夫です。クラセレ30かしたらもうじゃあこれいっちゃうかな。クラセレ30にすると30で絞れなくなるんで、これが打てなくなるんだよな。このあと後半のね設定配分パートでちょっとクラセレ30代とかだと若干どうかなっていうところがね、機種ごとにどうやらいろいろ縛りがある的な感じるあるかもしれませんけれどもね。さあちょっと俺はまあちょっとこれは正直ね早めにねキープしたい台が何台か何機種かあるんですよ。それだけ。あとは優先順位ですよね。そうそうそう、もう被らなければ OK。 あとはもう別にお約束のマシンで、まあ、じゃあぶっちゃけもう30代のところ、はい、視聴者の皆さんに先にちょっと後半のことを言っておきます と、後半パートでは100台入れた機種の設定配分を皆さんに決めていただくんです。3人の店長に決めていただくんですけれども、ね、あらかじめここまでという予算が決まっているので、うんうんうん、そこをオーバーしないように決めていただくんですね、はいはいはい、なので機械割が高い機種を入れたからといってそれを大盤振る舞いできるかというとそうでもないと、まあ、コスト決まってる感じでそのコストの中で収まるようにする感じにするんですね。そうなんです、まあ、計算できないんですけれども一旦ね一旦自由に決めていただいて、そう予算があるんです。30杯の台はね花々とかマタドールありますね。さあ2巡目よろしいでしょうか、はい、ね、大丈夫です。では参りましょう。そろそろかぶりそうな気がする。第1回パチスロドラフト会議2巡目パーラー三鷹選択希望機種はこちら。トータ出た硬いところまた来るね。しかも30代ラブラブ切るだ。マジか。でも私これ入れようと思ったけど30は考えてなかった。これは完全に自分が行きたいお店ってことでいいですかね。え、だってそういうことでいいじゃないですか。まあそうですけど営業これ営業できるよ。客来ますかこれ。30はやばいって言われてるよ。どうなるかヒッティプス打つ人は1でも打つから。でもそれがほら分かりますけどバラエティにあるからっていう動きもあるかもしれないけども。いや大丈夫ですかこれ。つまりあのアドニーのその店行ったらまさかこれ高セットが打てる。そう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 。逆枠ちょっと行きたくなるな。そこ30の店だったら店長の正気を疑う。多分日本で行くですよ ね、 絶対行くわっていう人が一人だけいた。1台を6使えるだろうって話で、これであの後半 の、 あの設定配分でアドニーが6使ってなかったらもうあれだよ。確かに確かに潰れるよ。大丈夫です。さあ続きまして、はい、第2巡目いいのかな。こんなちょっと硬いとこ攻めちゃっていいんですかね。窓マギ2を20台うわ硬い。ちょっとちょっと硬いな君。意外とマリアさんさオープニングで自分の役割はとかさ気にしてながらなんでそんななんかもうド直球だよ。マジでこれ全然悪くないからね。俺もしたいぐらい窓マギ20台は一番まともなホールに見えてきましたよ。悪くはない。ああいう風に言ってたけどちょっとあれはちょっと皆さんも混乱してるためちょっとまさかそうかい。とてもねマドマギの初代も最初あんま表面良くなかったけど後々すごい人気出てきたじゃないですか。でずっと現役みたいな感じだったんで、ね、でなんかマドマギ2も最初あんま良くなかったけど最近、うん、なんかいや増大してる店も多くて、ね、意外と悪くはない、うん、全然悪くない、うん、俺は好き、ね、新基準の中ではね、はい、マドマギ2は一応かなり評価されている台だと思いますけども。そうなんです。だから、まあ、20台は抑えておきたかったので、うん、そうですね、はい、あのパーラー幸せの青い鳥という店名にはとても似つかしくない、はい、真面目なラインナップとなってきましたけれども。すいません。では行きましょうか、はい、2巡目、はい、パーラーコレストワイズマン、はい、選択希望機種はこちら。これもキープしときたい。なるほど。あ、コメントでね30台とかあったんですけど、うん、それするとお客さんが困ります。10台ぐらいで絞ってほしい。30台だとちょっとね設定がねどこに入ってるんだみたいな。そうそう、まだ読めるぐらいの話でもって、はい、まあ、10分の1ならワンチャン6にかけていいかなっていうところで
まあうちに来てほしいかなっていうのと、まあやっぱりなんだかんだ甘いマシンなんで、まあちょっと他のマシンに傷ついた時に10台ぐらいあったらまあ一応それなりにまあフォローできるかなっていう感じのところです。はいはいはい、5台か10台迷ったんですけど、まあ10台やっていいかなっていう。まあ10台っていうのがらしいかもしれないですね、坂村さんらしい。まあここら辺ぐらいですね、とりあえずは。まあとりあえず俺まずは抑えたい台をとりあえずもうガンガン抑えてる感じなんで。いや僕もですよ。本当においおいおい、今の言い分だと他の人はしてないみたいな。営業する気ないのかな。いやいや、むちゃくちゃ営業する気ないですからね。兄さん完全に趣味だもんね、だってね。いや、かなりあの手腕が問われるラインナップをね、アドにしてる感じだけど、いいんじゃないの。さあ大丈夫ですか。まあ大丈夫ですよ。3巡目ね、被らないですね。一応まだ時間がちょっとありそうなので、はい、まあなんとなく島の配置なんかも想像して、まだ決まらないかな。マリア20代ってありましたけど、はい、まとまげ2どこに置くとかはまだ。まとまげ2はやっぱり円形に入れたいね。そうすると10代余るけどいい。10代余ったら、うん、何か入れる。何か入れます。何か入れる。それももう頭にインプットされてる。なるほど、はい、あ、それはもしかすると、それはもしかするとダメですよ、それ以上はストップ。それは紛れもなく。僕もね、忍び魂の20はまだちょっと置く場所決まってないけど、なるほど、トータルイクリプスの置き場所は決まりました。円形かどうかは、うん、円形です。あ、円形なんですね。円形入り口入って自動ドア開きますよね、はい、そうするとゴーイゴーイ。トータルゲスでイクリプスだよこれ。いや、両極端ですよ。その時点で帰るか、ふわーふわーってなるか、どれぐらいの人がふわーってなるか。なるから。コメントだと多分20分の1ぐらいでしたっけ。ただこれ実はこのトータルイクリプスっていう台をメインに据えたのも一個確固たる自信もあるんですよ。あ、なるほど。一応中野のとあるお店がメイン機種ですかね、ここ今。おー、ああなるほど、中野のとあるお店、はいはい、一応ね、全ラインナップが出揃った時点でのこうプレゼンタイムもございますので、まあ、皆さんそれに備えていろいろコメントで、うん、今のところ三鷹にはいけない。大丈夫。あと店舗もゆっていうのがあります。店舗もゆ。さあ3巡目よろしいですか、皆様。はい、大丈夫ですよ。もう書いたんですか。もう余裕っぽいですね。いや、もうちょっとね、俺がこれで10機種を2つだな。駅前店でそれ書いて。さあて、そろそろ攻めるかな。私もそろそろかなって思ってますよ。じゃあかけたよ。ここら辺からだよね。ここら辺から、そうそうそう、この辺からね。ここら辺から。いや、ここはあえてだな。今のところ30台を決めてるのがアドリブアニ、パーラ三鷹のみということで。やっぱね、メイン機種決まらないと落ち着かなかったの。うん、まあでも分かりますね、うん、それは。いや、もうどちらかというと、なんか30台のやつはもうなんかぶっこに来てんだよな。さあ、じゃあ行きますか。佐久村さんかけてなさそうですね。まあ、じゃあ兄がかけてるような、あ、でもみんな帰ってからじゃないとダメだ。テンポよくないと。だって僕の見てから帰られちゃう。そうダメですね。ちょっと待って。さあ、こっからが難しいところ。したらあれかな。結構そこそこ欲しい機種はまあまあもう多分取れると思う、うん、はい。視聴者の皆様、一応メイン機種一覧が上にリンクがございますので、そこから見ていただければと思います。家系ラーメン30台もいい。